三笘薫、元チェルシーフォワードにあの選手に例えられる。現役時代にチェルシーなどで活躍した元アイルランド代表フォワードカスカリーノ氏は、ブライトンの三笘薫をプレミアリーグのレジェンドに例えて絶賛した。昨シーズンからブライトンでプレイする三笘は、世界最高峰のリーグで大きなインパクトを残す。今シーズンも、開幕節のルートンタウン戦でチームのシーズン初ゴールをアシストし、19日の4対1で勝利したウルバーハンプトン戦では個人技から先制点をマークするなど大きな注目を集めている。そんな三笘について、カスカリーノ氏はイギリストークスポルトで現役時代に対戦したマンチェスターユナイテッドのレジェンドであるライアン・ギグス氏を引き合いに出して絶賛した。三笘は別次元で、彼はダイレクトだ。私はオフレコで前世紀のギグスを見ているようだと言っていた。ギグスのキャリアの序盤に彼を観戦でき、彼を相手にプレイできて私はラッキーで、とても幸運だった。ギグス、彼は恐ろしい選手だった。ウィンガーでプレイした時、彼はただ相手に向かって走っていた。間違いなく、彼は試合を変えていた。しかし、三笘はただ楽しみのために相手に向かってプレイしている。ブライトンのロベルト・デ・ゼルビ監督は、ウル対戦後にスーパーゴールを決めた三笘について彼はトッププレイヤーだと賛辞を送っていた。ギグスとかチョイス渋いな。レジェンドと比較されとる。すごいことだ。三笘バケモン。ゴールのインパクトすごいもんな。ドリブルが半端ない。結果を出し続けてる。三笘がブライトンのギグスになる。こちらは世界のフットボール2チャンネルです。あなたの持っているサッカー知識をぜひコメントにぶつけてコメント欄を盛り上げてほしいです。他にも面白い情報を最新で知りたい方は、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。